猛烈な風に厳重な警戒が必要です。大型で強い台風11号は沖縄県石垣島の南を北寄りに進んでいて、今夜から明日未明にかけて先島諸島にかなり接近する見込みです。先島諸島では一部の住宅が倒壊する恐れもある猛烈な風が吹く見込みです。沖縄では明日にかけて最大瞬間風速が65メートルの風が吹くと予想されています。暴風や高波に厳重な警戒をしてください。